はい、こんにちは。文豪です。今日紹介するのはこちら。はい、ユニボール 1F という製品です。三菱鉛筆さんから9月の21日に発売ということで、ちょっとフライングですけれども、サンプルをご提供いただきましてありがとうございます。ということでね、紹介していきたいと思うんですけど、これはまたすごいのが出てきました。ね。ユニボール1といえばですね、2020年、去年の、2月に発売になって、結構話題になりましたけれども、これですね。ワンインクっていう、まあ、紙に染み込まないタイプの、紙の上に粒子が残るタイプの大きな粒子を採用した、ワンインクっていうのを採用してるんで、まあ、他のどのペンよりも黒く濃く見えて、で、しかも裏写りをしないというね、そのインクの凄さっていうのもすごいあったんですけれども、それだけじゃなくて、まあ、最近流行りのね、まあ、ブレン以来、令和デザインって僕呼んでますけども、ブレン以来のですね、このまあね、全体的に、こう、シンプルなカラーでですね。まあ、白を基調としたシンプルなカラーで、で、ロゴマークとかは全部刻印で表示しますよ、ということで、印刷をしないっていうね、感じ。それから、まあ、全体的に継ぎ目のないような、つるんとしたデザインということで、まあ、割とね、まあ、このクリップも含めてですけども、本当にかっこいい、ペンを出したなっていうのもありつつの、そしてこのインク性能がですね、本当に黒いということで、書いた、ね、線のはっきり具合がもう他のとは全然違うということで、まあ、他の色もね、色が鮮やかということで、ね、話題になりました。僕も動画をやってますんで、まあ、インクの性能についてはこれをね、ぜひ見ていただきたいということなんですけども、今回はそれの、まあ、ボディのアップグレードっていうことですよね。ということでですね、今回出てきたのがこんな感じです。はい。今回7色出てるんですけれども、実はインクは全部黒です。で、黒で 0.5 ミリと 0.38 ミリの、まあ、黒なんですけれども、ボディカラーが7色ということで、まあ、7色なんですけども、まあ、見てご覧の通りですね、これまでの、まあ、くっきりパッキリした色ではなくて、やっぱり今流行りのなんとなくくすんだ感じの色ですよね。まあ本当にさっきのね、ブレンなんかもそうですけど、ブレンとかも限定色でこんなの出してきたりとか、あとはまあ桜のクラフトラボとか、コクヨミとかね、モノグラフのスモーキーカラーとか、やっぱり今一番売れてるカラーですよね。ということで、まあちょっとくすんだパステル調みたいな色になっています。で、色は順番にですね、こっちの端からですね、消し墨、無垢、花霞、日向夏、霜柱、橋づく、茜空ということでですね、それぞれこんな感じの色になっています。で、これ、まあ、色としてはですね、こんな感じでですね、日本の名前がついています。で、まあ、これとかもこうやって見るとですね、こういうところに、無垢って書いてあるんですけれども、色目、こっちのところを見るとですね、品番の後ろに書いてある色はですね、やっぱちょっと注文するときとかわかりづらいので、F グレーって書いてあります。ね。っていう感じの色になってます。で、F グレーって何かっていうと、フェーデッドグレーっていうことですね。フェーデッドカラーっていうことになっていて、一応こんな感じでですね、ホームページとか見るとですね、消し墨って書いてあるんですけども、フェーデッドブラックって書いてありますね。で、こっちはフェーデッドグレーって書いてありますということで、まあこんな感じでですね、フェーデッドって書いてあります。で、フェーデッドって何かというとですね、まあ、色あせたとかいう意味なんですけれども、まあ、そんな感じで、まあ、色あせた、まあ、フェーデッドブラック、フェーデッドグレー、フェーデッドピンク、フェーデッドイエロー、フェーデッドブルー、で、フェーデッドグリーンとフェーデッドレッドということで、まあ、こんな風にですね、くすんだ色ということのラインナップになってるわけですけれども、で、ということは、ユニボール 1F の F はフェーデッドだって思うじゃないですか。なんですけど、ホームページを見ると、なぜかユニボール 1F の F はフィールの F ですっていう、まあ、感じるっていうののね、フィールの F ですって書いてあって、もう全くそこら辺意味がわからないんですけれども、そんな風になってます。なんで、ユニボール 1F の F は一応フィールなんだけれども、カラーはフェーデッドカラーということで、まあ、今回全体的にはくすみカラー、まあ、色あせたカラーのシリーズですよっていうのが、全体的な、ポジションにはなっているんですけれども、まあ、それにしても今回はカラーラインナップが本当に綺麗ですよね。まあ、本当プラスチックのね、このシボの感じも安っぽく見えないしね。触った感じが全然いいです。で、まあ、やっぱりグリップのところが、ラバーがなくなったっていうのもあるんですけれども、全体的に本当に統一された感じの色っていうのと、スルッとした手触りが良くって、まあ、グリップがついてないからやっぱ使いにくいっていう人もいるかもしれないですけど、私としてはね、やっぱりね、ボディが汚れないっていう良さだったりとか、そういうところの方があるので、
なんですかね、普通だいたいグリップついてるの好きなんですけども、これはね、まあ握り心地も含めて、グリップなくなったけど綺麗でいいなっていうふうに思います。で、今回、まあこんな感じでボディのカラーは全部違うんですけれども、クリップの部分は黒以外は全部シルバーなんですけれども、黒だけは、クリップのパーツも黒です。で、ちょっとね、まあ、金属光沢があるので、ガンメタリックみたいな感じの、黒ですけれども、こんな感じの黒ですね。以前、この限定カラーで出ていた黒と、まあ、割と近いのかな。でもね、ちょっと違えてる気がするんですよ。これも、同じかっていうと、ちょっとくすんでるんですよね。このクリップの黒っていうのが、ちょっとだけ、なんか、色が違うような気がするんですよね。ちょっと根津っぽいんだよなということでですね、ここら辺の黒の出し方とかも違ったりするし、同じ黒でも、この黒とこの黒、ちょっとだけ違うかっていう気がしますけれども。これ表面の脂肪の加工の問題かもしれないですけども、見た感じがちょっと違いますねというところです。で、まあ、それはそうなんですけれども、今回一番の違いはですね、まあ、色も違うんですけれども、実はですね、ここの先金の部分がですね、口金の部分が、金属になりましたよということが一番の違いなんですね。ユニボール1っていうとこんな感じなんですけど、元あったユニボール1との、まあ、大きな違い2つあります。1つは、先金の部分がこう金属製になりましたよということで、全体的に先が重くなってますということで、重量感が増しているっていうのと、まあ、あとはですね、まあ、そこで、まあ、ブレを軽減するということで、スタビライザー機構と呼んでますけれども、まあ、先端部分の、加工精度を高くすることによって、ブレが少ない。あと、先端が重たくなっているので、まあ、ブレが少ないというね、感じで、まあ、ブレに近いような感じの意味合いで先端部分に金属のパーツがついています。あともう一個はそれがついたのに、まあ、関連してるかどうかは分かりませんけれども、先端部分のここですね、ここについているラバーグリップがなくなりました。で、今回はもう完全に後ろから前まで全部つるんと同じ感じの、仕上がりになっていて、まあ、雰囲気的にはね、本当に桜のクラフトラボに近いような硬質なんだけれども脂肪加工がされていて、全体的に後ろから前まで、まあ、継ぎ目があんまりわからないような形でつるっとつながっている感じです。でも先端部分はこうやって金属のパーツがついていて、ちょっとシャープな印象になってますよというのが特徴かなというふうに思います。まあ、今回、120円からまあ300円っていうところに、まあ、価格がアップしているところの一番大きな要因は、このスタビライザーの機構にあるのかなというふうに思います。というところですね。実際結構重さが、増えていまして、もうね、こうやって持ってるだけでも重さが全然違う感じがするんですけれども、実際に測ってみましょう。はい。どのぐらい重さが違うかというとですね、まあ、こんな感じですけれども、はい。従来の、ユニボール1ですね。はい。9.62グラムですね。ユニボール1が9.62グラムありますということで。じゃあ、こっちのですね、ユニボール 1F の方ですね。F の方はですね、14.5グラムと。従来のユニボール1が 9.62 グラムに対して、こっち F の方が 14.5 グラムということで、まあ、約50%増ってことですね。150%ぐらいの重さになっているので、しっかりね、重量感が増している感じがします。まあ、そのほとんどがこの先端部分のここのね、金属パーツによって出てるものなので、だいぶ重心も前に寄ってるかなっていう感じがするし、持った感じ、明らかにこうしっかりとした重さがある感じです。で、まあ、実際にね、重心どの辺の位置にあるのかちょっとね、見ていきたいなと思いますけれども、いつものですね、重心測定マシーンですけども、マシーンというほどでもないですけども、はい、台の上に乗っけてみたいと思います。従来の、ユニボールはですね、ノックで芯を出した状態でちょっと置いてみます。はい。で、置くとですね、バランス取れるのこの辺ですね。はい。これに対して、ユニボール1F ですね、F を置いてみたいと思います。F はですね、よいしょ。まだ、もうちょい後ろ。はい。ということで、このぐらい。
ですね。明らかに後ろに寄ってますよね。1センチぐらい後ろに寄ってます。重心の位置がユニボール1の方が前から75ミリのところにあるんですけど、AF の方は65ミリということで、まあ、10ミリ短くなってます。で、まあ、全体長の中から見ても、まあ、センターの部分よりも、ユニボール1はちょい後ろにあるんですけど、こっちはちょい前にありますということで、後ろ重心から前重心に変わりましたよということで、だいぶ持ち心地が前に寄っていますという感じですね。で、重量がこれだけ増えてどのぐらいかっていうとですね、まあ、いつものやつですけども、他の筆記具とかと比べると、ユニボール1っていうのは大体この辺にありますというところですね。アクロボールとかですね、ジェットストリームスタンダードとか、ああいうのと同じぐらいなので、まあ、値段相応ですよね。120円っていう価格から考えてもですね、まあ、100円、150円の間のところの筆記具のところの重さにあるんですが、まあ、それをですね、まあ、見ていくと、ユニボール 1F っていうのは、まあ、ここにあるわけですよね。14.3グラムってどのぐらいあるかというと、ジェットストリームエッジとかとほぼ同じ重さです。ジェットストリームエッジって、まあ、これですよね。これ価格1000円の、アイテムなんですけれども、このね、ジェットストリームエッジとかと、まあ、ほぼ同じ。あとは、まあまあ、ブレンなんかも結構重たいのであれですけども、ブレンとかジェットストリームエッジとかと、まあ、大体同じ。でも、これよりもちょっと重いんですよね。なんで、ジェットストリームエッジよりも、ちょい重めっていう、このね、重さが、まあ、どの辺か。まあ、そうですね。で、ボールサイン ID に、この間ね、ウオデザインの金属先線つけましたよね。あれつけたやつよりちょい軽いって感じですね。っていうところになってます。ということなので、まあ、グレード感的にはですね、まあ、重量、まあ、重量で全てが決まるわけではないですけど、持った時の重量感っていうところでいくと、しっかり高級ペンの仲間入りという感じがしますよ、というところですね。あとね、これね、持ってみるとわかるんですけれども、同じ重量感でも、重量の配分によって、実は持った感じって全然違うんですけど、このペンの感じは、まあ、手に吸い付くようなってよく言いますけれども、手にね、乗っかって手から落ちない感じがします。の、重さ加減ですね。これに近いものってね、僕ね、前にも手に吸い付くようなみたいな表現を僕がしたのっていうと、オレンズネロとかがそんな感じなんですけれども、そんな、こう、手に乗っかったところから落ちていく気がしないっていう感じがするんですよ。なんで、すごい手に収まりが良くて、どんな風に手で動かしても、ペンが離れていかない感じなんですね。手の上に乗っかったままで落ちない感じがします。ペン回しとかいいのかもしれないですけども、何が違うかっていうと、実は、重心の、まあ、バランスなんですけれども、例えば、ウオデザインの、金属のニブをつけたタイプの、ニブっていうか、まあ、先線をつけたタイプの、このボールサイン ID とかだと、ここのパーツがすごく、まあ、先端に重量が集中してるんですね。ステンレスの、まあまあ重たいというか、分厚いステンレスの塊をこの先端につけているので、だいたいここの部分に重量が集中してるわけですよね。なんで、これで、まあ見たときには、重心位置が、まあ前の方にあるんですけども、まあ、ここら辺に重心位置はあるとしても、ここに重量が集中してますよっていうのが、このタイプの形なんですけれども、こういうのは結構多いんですけれども、今回のこのユニボール1の重量配分ってちょっと特殊なんですよね。何がかっていうと、これはね、ホームページに、まあ、割ろうかと思ったんですけど、ね、ここに書かれていて、スタビライザー機構の説明っていうのがホームページに載ってたんですよ。で、見てみるとこんな感じになっていて、こうわかりますかね？オレンジのところが、金属パーツですよっていうふうに書かれているんですよ。なんで、先端見えてるところから後ろなんですけど、実は、ここまでちょっと分厚いけど、ここから薄くなってね、ここまであるんですよ。だ結構、この金属のパーツが後ろまであるんですね。まあ、イメージとしたら、こんな感じですから、だいたいこの辺まではあるのかなっていう感じですよね。雰囲気的に。まあ、実際本当に割ってしまえばいいんですけれども、ちょっとね、さすがに発売前で、サンプルをご提供いただいてるので、今ちょっとカッパーできるのもどうかなと思ってですね、自重しておりますが、まあ、そんな感じでですね、要は金属パーツを入れてるんだけれども、薄い金属パーツを長く入れてあるんですよね。で、これによって、まあ、50%重量増なんです。まあ、それはそれでもボリューム的には結構あるんですけれども、まあ、この長さがあるがゆえに、
先端だけが重いんじゃなくて、ここら辺全体が重いんですね。なんで手に乗っけた時に、ここら辺全体がこう乗っかってくる感じっていうのがあります。で、そういう風になってると、動かした時に何が違うかっていうと、同じものでも、例えばだからその、まあ、よくありますけど、矢印みたいに、こう、端っこだけに重さがあると、ね、まあ、同じ重さであれば、端っこに重さがある方が、ここって振った時にゆっくり、ゆらーっていくわけですよね、っていうのがあるし、この、まあ、重量の中心から離れたところで動かそうとすると、その分ですね、振るのに力がかかるっていう感じだったりするんですよね。なんで、重心付近で振ると、すごい安定するんですけれども、すごいクイックに振れるんですけども、重心から離れたとこから行くと、すごく重たい感じがしますよっていうのが、この重心がここに固まってるパターンですね。で、前の方に固まってるから、これって、まあ、前の方を持ってちょこちょこちっちゃい文字を書くときには割とクイックに動くんですけれども、ちょっと後ろを持ってやると、まあ、ちょっとブンって振る感じで、ちょっと重たい感じがしますという感じの、ペン先になってます。なんで、これって重心がかなり前にあるっていうのもあるし、ここら辺に集中してるっていうのもあるから、ここら辺でこうやって書くのに。なんで、割と前を持ってこうやってカリカリ書くのが向いてるかなっていう感じがします。で、それに対して、まあ、こっちのね、ユニボル 1F に関して言うと、ここら辺全体が重たいので、だいたい、この、ここに入っている重りの中心あたりがここら辺にあるので、なんとなくですけど、こうやって振った時に、ここら辺中心に動く感じがするんですよね。なんで、先端で動かして後ろを全部振るっていう感じじゃなくって、ここら辺で動かして前も後ろもちょっと振る感じ。なんで持ってるところとしては、まあベストポジションとしては、例えばこういう先端がすごく重いっていうやつに比べると、ちょい後ろめにあるのかなという感じがします。これも本当に気持ちの問題ではあるんですけど、振った時の、まあその、振り心地っていうのがちょっとマイルドな感じで、まあ、まあ、乗ったりしてるっていうか、あんまりクイックに、だから先端部分にギュって集まってると、こう立てて先端だけを持って書くときクイックに動くんですけども、そういうわけではないんですけれども、ただそれが、指の上で心地よく前の方に、こうね、しっとりした重さで乗っかってくるっていうんで、で、手から離れないっていうのが、なかなかこのね、バランスが絶妙です。これはなかなかね、このね、重しの入れ方っていうのが、ある種特徴になってるような気がします。なんで持った感じがこれまでの、他の筆記具と比べると、もちろんねユニボール1と比べるともう明らかに格の違いを感じるんですよ。でこれ持った時の重さでも感じるんですけど、書いた時のこれ後ろに重さがあって、ここのところ振り回してる感じがするので、やっぱ書いた時に後ろ振ってる感じがするんですよ。それに比べるともうこの安定感って全然違うので、もう本当にこの120円と300円の差ってめっちゃでかいって思いますというところで、これはね、すごいです。はい。なんで、持って書く感じ。で、しかも先端部分はスタビライザーっていうのがあって、まあ、あれですね。先端部分の加工精度を高くしましたよ。で、しかも金属なので、そこのところがかなりリジットに作れますよというところなんで、まあ一応ノック式で隙間はあるんですけど、これまでのユニボール1の先端部分のこのぐらつき感、まあ無理に力を入れればっていう感じではあるんですけど、ユニボール1だってそんなにね、ブレブレしてるわけでは全然ないんですけれども、それに比べても、やっぱり、まあ圧倒的に安心感は増してます。ということで、かなりしっかりした感じにはなりますよね、というところで、やっぱこの金属先端の、しっかり感というのはここに出てるよね、という感じがします。ということでね、全体的な特徴としては、まあカタログスペックでいけばですね、まあこのね、F っていうのが、まあフィールの F でもあるけど、フェーデッドカラーということでですね、まあ色が今回はすごく推しだよ、可愛いよっていうところが、まああるわけですけれども、それ以上にですね、まあこのスタビライザーがついたことによって、前重心で 1.5 倍の重さで、手にしっとり、吸い付いてくるような落ちないこのね重量バランスの最高にいい感じっていうのもあるんですけども、さらに言うと、まあ僕はこっちがねすごい気になっているのはこの先端形状なんですよ。これね多分三菱が出しているノック式の中では一番かっこいいんじゃないのかって僕は思っているんですけれども、何かというとですね、先端の形状がこれめっちゃシャープに見えませんか。これまでの、例えば、
ユニボール1と比べるじゃないですか。で、ユニボール1これなんですけど、こうやって並べた時に、まあこうやってね、こうしっかりこう見えるようにして並べますけど、まあラバーグリップついてるっていうのももちろんあるかもしれないんですけれども、全体的に、まあ前のモデルっていうか従来品の方がどちらかというともたっとした感じがするんですよね。ここのところで一回ちょっと膨れて、ここで曲率がこうグッと変わる感じになっていて、まあ、後ろがまっすぐで先端部分でキュッて細くなってますよっていう感じで、まあ、ここの部分ですよね。ここの部分のカーブがグイって曲がってることによって、なんとなくもたっと太い感じがするんですよ。それがですね、まあ、今回、このユニボール1の F に関して言うと、こっからここまでがシュッてこう、一発でラインが決まってるわけですよ。これ結構大きい差なんですよね。で、その理由の一つが、このペン先の出方と、口金の形にあると思うんですけれども、まあ、どういうことかというと、この形ですね。この形って、まあ、こうあるわけですけども、まあ、口金というか、ペン先の、まあ、リフィルがあるじゃないですか。で、リフィルって、まあ、こう、三角になっていて、こっから細くなっているっていうか、こう、三角の部分があって、そっからまっすぐの、こういうリフィルがあるわけですよね。が入ってますよ、ということで、まあ、こんな形の角度になってるんですけど、そこの後ろに、まあ、この先金がついてるんですけど、これ、金属の部分が、ここからちょっと後ろから始まるんですよ。ね。ちょっとだけここに平行部分が残ってるじゃないですか。で、ちょっと後ろから始まってこうなっていて、まあこのね、円錐台形というかこんな形の、になっていて、ここでもう一回ちょっと後ろで平行部分がありますよという形ですよね。で、そっからプラスチックの段差があってこうなってるんですけども、まあ、こうやってなってるわけですけども、実はここのラインがね、このボールがあってっていうところですけども、リフィルの先端のところから、ここの、ね、円錐の部分の角度と、それからこっからですね、金属パーツですね。これ、スタビライザーの金属パーツのここの面、それから、本体のプラスチックの面っていうのが、実はここに隙間が空いてることによって、ね、隙間が空いてることによって、ここが一本の線でつながるんですよ。わかりますか？先端部分から、この台形の部分、あ、ちょっとね、ほら、先端部分から、この金属パーツを伝って、ここの台形の部分を通って、で、この、軸のね、樹脂の部分に向かってっていう、ここのラインが繋がって見えませんか？ね。これが結構綺麗だと思うんですよ。で、よくありがちなのは、ここのところで、まあ、先端三角になってますよと。ね。で、三角になってる先端がありますよと。これ、ボールペンのペン先がこう三角になっていますよと。で、こっからまっすぐの部分がありますよっていうのが、このまっすぐの部分を隠しすぎて、こっからですね、まあ、厚みがあるこういう台形の部分とか始まるとですね、ここで線が断絶するんですよ。こういう断絶っていうのがあるんですね。要は、この中の三角の、この曲面と、があって、こう、軸が入、あるんですけれども、次のところ、二段目のところが、まあ、線が繋がってないんですね。こんだけずれてますよという。ここの、ね。ここ延長すると、このまま行くと、ここ繋がらないで、それよりも内側に入ってますよっていうのがあるわけですよ。これがこれですよね。ほら。外側の白いラインをずーっと追っかけていくじゃないですか。追っかけていくと、一段下がったところに銀色があるでしょ？わかります？その違い。こんな感じです。なんで、ちょっとした差なんですけれども、こんな感じですね。はい。よいしょ。はい。買ってみると、右側 F の方は、先端から3段になってるんですけど、3段が全部つながった線に見えるんですよ。なんですけども、こっちのね、左側のやつは1段ね、その銀色から白に変わるところで1個段差が見えるじゃないですか。これがね、ちょっと違うと思うんですよねっていうのが一つあります。っていうのと、あとはこの曲面の作り方なんですけれども、全体的に、こっちの方が、まあ、曲率の変化が少ないので、こう、
内側からこう、ここに来て、ここです。平行に、ほぼ平行になるところまでこう来るのはいいんですけど、ここまでが緩やかにこう繋がっているので、すごい先端からここまでがシャープに見えるんですよね。これって、一旦ここで段差が出た上に、グリップのところでもう一回段差作ってるじゃないですか。で、しかも、こっち側、先端部分は角度が急なのに、こっちの部分は平行の部分になってるから、ここら辺でグイって曲がってるんですよね。そこの、曲率の変化がすごく大きいので、もうちょっともっさりして見えるっていうところですね。これはね、他のペンとかだとどうなのかっていうのを見ると、例えば、割かしかっこいい方でいくと、ね、これあの回転繰り出しシングルですよね。ジェットスイムの回転繰り出しシングルですけど、これまあまあかっこいいんですけど、これに近いような感じですかね。これはもっと、まあ、シュッとしてますよね。先端まで、こう、ラインがシトンってこう、繋がってるっていうところでいくと、こっちの、まあ、ジェットストリームの、まあ、高級版ではあるんですけれども、こっちのラインっていうのはすごい綺麗なんですけど、ただし、これ持ってみると、ね、ここのところの持ち心地で、こうやって持ってみると、これはね、やっぱり、ちょい細めに仕上がってるので、ギュって、まあ前にもちょっと言ったかな、どうしても小さいので、ここのところをギュって締めてしまうっていう持ち方になってしまうんですけど、実はそこに関して、ちょっと微妙に太いんですよね、こっちの方が。まあ軸全体が太いっていうのはあるんですけれども、ちょっと太いことによって、ここのところが、んでなだらかになってるので、これ持ち心地がすごくね、楽なんです。だから、こっちの、まあ、重さがあるっていうのも、まあ、含めてですけれども、こっちさらに重いんでね。で、だから、このジェットストリームの回転繰り出しと比べて持っても、楽に持てます。楽に持てるんだけど、ラインはすごい綺麗です。他には近いのないかっていうと、例えば、三菱だとですね、シグノの RT1 っていうのがあるんですけど、RT1 もですね、実は、ほら、こうやって見ると、先端部分の、取り付け角度というか、わかります？リフィルの先端角とちょっと違う角度で途中から膨れてるでしょ？ここはほら、スムーズに繋がってないじゃないですか。先端のちょっとちょこんって出てるところが、まあ、鬼の角みたいな感じでちょんって出てるわけですよ。で、途中から太くなって丸くなってふにゃってこう、ここのラインが出てるじゃないですか。これでも結構シグノの RT1 でも出た時にはかなりシュッとした感じがしたんですけれども、でもこれをユニボーラー F と並べてみるともう圧倒的に綺麗なんですよ。ここの処理がもうこの曲面の処理がかっこいいで、これ唯一これに太刀打ちできるというか、これと同じような感じのかっこよさを持ってるなと僕は思っているのはこれですね。はい、こっちがですね、シグノのキャップ式シグノです。このキャップ式シグノはめちゃくちゃかっこいいんですけど、それがここまでまっすぐなんですよね。すいません、マニアックで申し訳ないんですけど、キャップ式のシグノはこっからここまでが一直線なんですよ。先端部分のこれ見たらね、ほらこうやって見るとですね、ほら先端部分の流れがここのリフィルの先端ね、チップの先端からここの部分までここまっすぐカッて出てきて、こっから横にね、平行部分にガッていくわけじゃないですか。これはまあだから曲面で処理してないので、もう全部直線的にこう、ここまでキュッてまっすぐ来てるわけですよ。で、ここまっすぐじゃないですか。ね。で、ここの段差の部分もちょっと凹んでるんだけれども、この面とこの面を、面を揃えるためにここでシュッてまっすぐになってるわけです。ね。これもそうですよね。こうなっていて。で、それがさらにこっから曲面になってこう、後ろに繋がってるんですよ。かっこいいっていうね。で、それで見ると、この下にある、例えば RT1 のここで、キュッてまっすぐ出てきておいて、こっから丸くなってしまうっていうところとか、あと、まあ、ユニボール1の前のやつですね。こう、まっすぐ出てきてるんだけど、ここで一旦段差が出てしまう。後ろで、こっからグリップでもう一回段差ができるっていうのに比べると、やっぱ圧倒的に綺麗なんですよ。ラインが。と、私は思います。ということで、めちゃめちゃ好きなんですよ。こういうラインが。ということで、僕はですね、やっぱり、それこそ、これまで三菱が出した、例えばね、他の、まあまあ、これ比較したらちょっとあれですけど、ブレンとかもやっぱりここに段差あるでしょ？ここ。ブレンは、キャッチャーっていうこのね、先端部分の、ダイレクトキャッチっていうキャッチャーが入ってるんですけど、そこのパーツを内側に入れなきゃいけないから、ここで太っちゃうんですよね。で、ここに段差が できてるじゃないですか。ね。っていうのがあったんですけど、それを、もう、
単純に金属加工の、まあ、精度だけで出しますよと。もちろんダイレクトキャッチほどの、あの、か、その締める力はないにしても、それでもかなりブレは抑えてますよっていうところで、こういう作り方ができるようになるわけですね。金属なんでちょっと薄くできますよということで、ここのところがうまく作れてますよというとこですよ。で、これ結果的にどうなるかっていうと、こうやって持った時にペン先の見通しがめちゃくちゃ良くなるんですよ。なんか、あの、狙って置きに行く感じがすごくするんですね。ペン先を、細かいところに、ね、あの、どこに書くか、これ 0.5 ミリなんであれですね、0.38 ミリとかで書くとですね、特にそうなんですけど、先端がギリギリまで細かいところを、こう狙っていける感じっていうのがあるんですね。なんで、これは、まあ、イラストとか書くでもそうですけど、細かい、まあ、あのね、方眼の 3.5 ミリとかのあの方眼のノートだったりとかあるじゃないですか。まあ、5ミリとか 3.5 ミリみたいな、ああいうね、細い、形のノートだったりとかに書いていったりするときに、ちゃんと狙ったところに狙った文字が書けますよというのが、まあ、狙えるっていうのが結構大きくて、ちっちゃい文字とかも綺麗に書けます。これがね、その、で、しかもこの辺で指が来るんじゃなくて、ちょうど重心のバランスからするとここら辺を持ちたくなるんですよ。ってやると、ちょうど自分の目線から行くと先端がこれだけ見えてるんですよね。これすごいね、あの、細かいところを書きやすいっていうか、書いてる感じがすごいね、ダイレクトなんですよ。で、もちろん、この、ほら、ブレが少ないとか、後ろに下がりが少ないっていうのがしっかりあるので、そういう意味で行くと、割と、こうね、あの、刻むように書いていけるっていう感じです。もちろん力を抜いて、滑らかなので力を抜いて全然書けるんで、あの、流していっても全然いいんですけれども、ちゃんと狙ったところに刻んでいけるっていうところで見ると、このペン先の形状と、この重量バランスと、ね、あの、すべてがバランスがめちゃくちゃいいです。ということで、これはね、すごい。の、300円ペン。まあ、あのね、という価格帯のところにこんなものが出てきたっていうのは驚異的っていうか、まあ、これまでやっぱり、まあ、120円のペンとかが、で、これね、元の120円のペンの豪華版っていうか、まあ、例えば、ゼブラのサラサとかだと、サラサが100円ですに対して、サラサグランドが1000円ですとかね。例えば、ペンテルのエナージェルに対して、エナージェルフィログラフィーで2000円とかね。そういう、あの、価格差を持って高級ペンを作るっていうのはあるんですけど、まあ、あれはね、ほぼ全部金属軸にしてしまうというところですよね。ジェットストリームに対してジェットストリームプライム3000円みたいな話だったりするわけですよね。っていうやり方はもちろんあるとは思うんですけども、そっちじゃなくて、もうちょいプチ高級ラインっていうところで、要はプラスチックを多用しながらも、ね、量産品ですよっていうところのプラスチックを多用しながらも、金属パーツを上手に入れ込んでいくことによって、重量感とか適度なその高級感を見せながらね、その300円っていう価格に入れていくっていうのが、これはね、その、まあ、前あったやつから言ったら、まあ、言っても100ね、180円しか値段違わないわけじゃないですか。っていうところでいくと、ラインナップとして近すぎないかって最初思ったんですけど、いや、そんなことないよっていう感じがすごくするんですよ。やっぱ別物感がすごいです。ということなんで、これはすごいってちょっと思いました。なんで、これから、それこそ、もう発表にはなっているので、次に来るやつっていうことで、もうで、ね、ニュースには出てますけれども、桜のボールサイン ID が、まあ、この間、ウオデザインのこの、あの、先金の話しましたけれども、もう公式の方から、この桜のボールサイン ID のプラスってやつが出るわけですよね。で、それが380円とかなるのかな ?385 円か。350円プラス税で385円っていう価格帯に出てくるわけですけども、300円台なんですよね。ということで、これも先金を変えて、あと本体の塗装を変えてということで、出てきたのが、まあ、出てくるのが385円っていう価格ですね。こっちが330円じゃないですか。ということなんで、300円台っていうのがこれからの主戦場になる可能性があるぞというふうに思います。なんで、まあ、まあ、やっぱり、こう、まあ、景気が悪いっていうのもあるとは思うんですよ。ね。
まあ、いくらでも高いものでいいものだからといって、高いものが、まあ、じゃあ、いっぱい売れるかっていうと、なかなかしんどいって言った時に、どのぐらいだったらちょっと贅沢品としてというか、高級品として見ていけるかって言った時に、この300円台、300円から400円の間のところの価格帯っていうのが、実は、まあ、ここまで作り込むことができるっていうのを見せてしまってるから、やっぱ今ね、もうこれから先500円台で難しくなると思うんですよ。やっぱり2000円、3000円っていう、こういうのはなくならないと思いますよ。ね。こっちの路線のやり方っていうのは変わらないと思いますけれども、こっちの路線ですよね。安いけど、結構リッチっていうやり方ですよね。に関して言うと、もう、500円から1000円のところの商品作りっていうのはかなり難しくなってきて、300円台で勝負しなきゃいけなくなるんじゃないのかなというふうな気がしますし、まあ、逆に言うと、これまで他社から出ていた100円から150円ぐらい、200円以下のやつですね。100円、150円、200円ぐらいの、ボールペンに関して言えば、ボールペン、シャーペンもそうかもしれません。そういうのに関して言えばですね、このメタルパーツを使うとか、ちょっと仕上げをうまくやっていくっていうことによって、ワングレード上のものを入れていく。今まで300円台って実はあんまなくって、やっぱり150円、200円を超えると今度は500円っていうところがわりかし多かったと思うんですよね。ボールペン特にそうだと思うんですけれども、300円台っていうと、もうアクロ300とかそういうのの説明した時にも言いましたけど、あんまり価格ないよねっていう話だったんですけど、ちょっとこれから300円台が面白くなってくるっていう感じの、まあ、予感をさせるアイテムですよね。ということで、予感をさせるっていうことで言いつつもですけど、これも間違いなく多分三菱のノック式ボールペンの最高傑作だと思うんだけど、本当にそう思います。これはね、多分まあ、価格のバランスも含めですよね。まあ、繰り出しとか高いやつもあったりはするんで、キャップ式繰り出しはまあちょっと別に考えてもいいかなと思いますけれども、ノック式ボールペンの、少なくとも三菱が出したノック式ボールペンの最高傑作じゃないかなと僕は、今時点で思います。ということでですね、これはぜひ持ってみてほしいっていうのが思いますね。はい。という感じです。で、あと、まあまあ、おまけですけれども、ここからは本当に打足というかおまけですけれども、これ実はですね、まあ、出てきたのが全部黒インクじゃないですか。なんですけど、ユニボール1といえばですよ、この間からだって僕も限定色の話とかしたじゃん。やっぱり、ユニボール1のいいところって、リフィルのカラーがいっぱいあって、限定色も含めていくと、かなりですね、おしゃれなカラーが出てるわけじゃないですか。で、こんなにボディをさ、可愛い色で作ったんでしょって、思いません？ね、こんな色で作ったわけじゃないですか。で、花かすみとか言ってるわけじゃないですか。って言ったら、そういうインク入れたくなりませんかね。ということで、まあ、これちょっとインク変えてみるっていうのも、もちろんできます。まあ、せっかくだから、やっぱりカラー入れてみましょうということで、まあ、ちょっと似てる色、全く同じのがないんですけども、この間お見せしたイチジク、人気のカラーですけども、イチジクですよね。で、イチジクの芯とか入れてみましょうかって言ってやると、まあちょっと違いますね。イチジクはもうちょいピンクが明るい色なんで、こうやって並べてみるとほら色がちょっと違うよって感じはするんですけど、まあしょうがない。ね、似てる色ということで、こうやってね、入れてみたいと思います。はい。これ、ユニボール1シリーズ、当然ユニボール1シリーズであれば、どの色でもリフィルを入れることができるので、なんとなく色の近い色なんか入れとくと違和感なく、ほら、こうやって書くと、全然違和感ないでしょ。まあ、イチジクっていうのを一回忘れていると、全然ほら、軸の色と似たような感じの雰囲気で見れるので、これは良くないですか？はい、こんな感じです。ということなんで、ちょっとですね、定番カラーでいくと、パキッとした色が多いので、ね、最近ほら、ユニボール1って、限定色で出るやつって、こういう感じのですね、それこそフェーデッドカラー多いわけですよ。なんで、ここはね、限定色のリフィルを入れると可愛いって思いますってことなんで、これさらにいいよねっていうことで、僕としては、この軸を選ぶときにっていうか、まあ、それがね、限定色だったりするんだよ。だから三菱さんに言いたいのは、これ用のリフィル出してよって思いません？思いません？この色の線が引けたら最高だと思いませんか？ね。
これはリフィル出してくださいよっていう、こんな素敵なペン作ったんだったら、このペンに合ったね、黒だけじゃなくて、このペン用のこれと同じインクをリフィルは欲しいよねって思うよって思いました。あったら最高。もう僕とかここら辺の色がめっちゃ好きなんですよ。このね。箸づくとかさ、それから霜柱とかのこのね、ちょっとぬ、ね、このアンニュイな感じというかですね、このね、くすんだ感じの、このブルーとかグリーンのこの色とか、すごいいいじゃないですか。ね、だし。これも絶妙だと思うんだよね。これピンクっていうか、まあ、ちょっと紫っぽくもあるし、まあ、落ち着いたカラーなんですけども、このピンクっていうね、のも、葉桜とか、いいじゃないですか。ね、この辺の色のリフィルは作ってくれたらめっちゃ嬉しいなというふうに思います。はい、これは単なる要望ですね。なんですけれども、な感じがします。なんで、まあ、でもこれでほらこうやってかけたらいいじゃないですか。なんで、例えばこの霜柱ですよ。霜柱はじゃあバタフライピー入れてみましょうかってなるわけですよね。はい、霜柱にはちょっとバタフライピーを入れておきましょう。あとでだんだん分かんなくなるんで気をつけないといけないんですけども、はい、霜柱の軸に、よいしょ。はい。バタフライピーを入れるじゃないですか。そうするとですよ。このバタフライピーを入れると、ほら。これ良くないですか？この軸でこの色ですよ。ね。かわいいじゃないですか。ということでですね。これは、この組み合わせで俺は使うぞっていう感じの組み合わせだったりします。これはいいねっていうところでありました。はい。すいません。ということなんで、まあ、積極的に色変えていきましょうっていうのもあるし、あとですね、もう今変えたやつでだんだんわかんなくなるんで気をつけないといけないんですけれども、これ、リフィルを変えることができるってことは、もちろんさっきお見せした、例えば、シグノの RT1 のリフィルとかも入れることができます。これも、規格サイズ自体は共通なので、RT1 を入れるっていうのも、まあもちろんね、インクとして、このワンインクがすごいはっきりした、まあ黒なので、正直並べてみるとやっぱりワンインクすごいいいんですけど、ただ書き心地として、RT1 が好きですっていう人いるじゃないですか。ね。RT1 大好きな人、RT1 信者の人、ね。一回これに入れ替えてみて、RT1 のボディの替えとしても、だから、これってユニボール1のアップグレードとも言えるんですけど、これ RT1 のアップグレードボディとしても最高にいいよって思います。まあ、ワンインクのペトッとした感じがちょっと苦手っていう人は、この RT1 を入れてみるとか、あともうちょっとヌラッとしたい人。ヌラッとしたい人におすすめなのは、この、シグノの307っていうやつなんですよ。こう307は、ちょっとボディに癖が強いんだよね。別に悪くはないんだけど、すごいね、インクがね、気持ちよくぬるっと出る。これセルロースナノファイバーっていうですね、新素材を投入したっていうやつでですね、書き心地のこう滑らかなぬらーっとした感じっていう、まあちょっとね、ダマなりやすいはあるんですけれども、書きにくいとかあるんですけども、でもね、書いた時の書き心地のぬらっと気持ちいい感じっていうのは、このね、307っていうのは強いわけですよ。じゃあこの307のリフィル入れたらどうなんのって思うじゃないですか。って思いませんか？なんで、このね、307リフィルを入れると、この307のボディの替えとしても、これはめっちゃ気持ちいいです。これね、見違えて307が書き心地が良くなります。もう本当に、ぬらっとしたのをスルーって書いていくときに、このね、コントロールのしやすさがね、めっちゃ際立つ。なので、これ気持ちよく書くでいくと307はすごいおすすめです。一回やってみてって感じですね。なので、案外こういう組み合わせを変えてみることによって、めっちゃ面白い、効果が出たりします。あとね、まあ、一応言っておくと、切れ目が違うのね。だから、後ろのパーツとかは、実はこの、なんか色を揃えたいとかいうのは実はできないんですよ。ほら。ユニボール1の方は、グリップの後端のところで切れてるんですね、ボディが。
なんですけれども、F の方はそれよりもずっと後ろですね。多分ここら辺に関してはこのメタルパーツが入ってるので、切るところをだいぶ後ろにしてるっぽいんですよね。ということなんで、こうやって見ると切れ目がちょっと後ろになってるので、そこはご注意ください。なんで、これを組み合わせを変えてあげれば、この色が、ね、色のキャップが使えるじゃんっていうのは実はできませんっていう感じです。ということで、長くなりましたが、まあ、ここからちょっと実際に書いていきたいなということで、いつもの筆記コーナーに行ってみたいと思います。はい、ということで、試し書きをしていきたいなと思うんですけれども、ボディは箸づくを使ってみたいと思います。ということで、まあ、全然ね、ボディカラーが違うだけで、リフィルは一緒なんですけれども、これ、一応ですね、中入ってたの 0.5 ミリだったんですけど、0.38に変えました。38の方を書いてみたかったので、中身今38が入ってますという感じです。ということで、やっていきたいと思います。いつも通りちょっとね、ロゴからいきたいというふうに思います。はい。よいしょ。いやー、でも本当にすごいのが出たなと思いますよ。本当に、いや、書き値なしに多分ね、三菱のノック式の中では、多分ね、最高傑作ぐらいの出来だと思いますよ。マジで。もちろん、最新作が最高傑作っていうのは、まあ、ね、そうなるべくして作ってはいるとは思いますけど、とは言ってもですよね。ということで、書いていきたいと思います。よいしょ。めっちゃ書きやすいな。さっきも言った通り、狙いやすいので、すごい書きやすいです。そして線が黒い。多いという感じでですね。今回抜きのまんまでもいい気がするな。
はい。という感じでいきたいなと思います。はい。今回はちょっと先に、軸の場所を確保しとこうかな。軸の絵を描いといてあげないとかなっていう感じなので、ちょっと今回は難しいな。先端ちゃんと描いといてあげないといけないし、先端が特徴なのでそれは描いといてあげたいんだけれども、ユニボール1の特徴はやっぱこのクリップとかの形にもあったりするので、こんな感じかな。今回はあんまり色を塗ってもしょうがないので、こんな感じでいきたいなと思います。マットでいいね、色が本当に。はい、ということで本文の方を適当に書いていきたいなと思います。黒は一層黒く、カラーはより鮮やかに発色する言いながら黒しか作ってないんだよね。どうやって書こうかな。
する。ゲルインク。より、これめっちゃ書きやすい。コントロールのしやすさと発色の良さで、インクが、まあ、ゲルなんで割とついたところにきっちり出てくるので、ユニボール F。ですかね。おお、いい感じ。シンプルな軸デザインに比べ、SNS 映えするパッケージ。
好まれておりますって自分で言うんだ。コントロールほんとしやすい。
まあ、こんな感じでいいかなと思います。よいしょ。いいっすね。ということで、かなり書きやすいっす。ここは最後どうしようかな。写っちゃうかな。写っちゃうかなね。よいしょ。ほいっという感じで、こんな感じかな。うん、ほい。ということで、ユニボール 1F できました。こんな感じです。ということで、はい、書いてみましたけれども、どうでしょうか。ユニボール 1F 本当にね、使い勝手がいいというか、まあまあ、ペン先のですね、安定がすごくいいので、書きやすいですね。図とかイラストみたいなのを書くときにもすごい書きやすいし、ということで、コントロールもしやすいし、すごい扱いやすい。で、いい感じに高級感と可愛らしさがあるということで、もう本当にね、三井氏のノック式の中では最高傑作なんじゃないのかなと本当に思いますというところで、これはおすすめですぞ、皆さん、という感じでした。ということで、今日はこんな感じでした。以上です。